いびきかいてないって思ってる人、それ呼吸止まってるかもしれません。最近朝からしんどい、寝てても疲れが抜けない、日中ぼーっとして集中できない、でもまあ年のせいかなってスルーしている。それ本当は寝れてないんじゃなくて呼吸できてない。このまま放置すると無呼吸症候群から高血圧、脳梗塞、心筋梗塞、命に関わるレベルのリスクが一気に襲ってきますよ。正直ダイエットどころじゃない、仕事もプライベートも崩壊してしまいます。でも痩せれば変わる。脂肪が減ると気道が広がり、呼吸が整って深く眠れるようになります。いびきイコール音って思ってる人多いんですが、本当は詰まっているサインなんです。そしてそれはほとんど脂肪のせいです。これ3つで一発解決。1つ目、夕食後3時間は寝ない。2つ目、寝る90分前に湯煎に浸かる。3つ目、週3の筋トレと高タンパク低脂質の食事。脂肪が落ちて体内のセロトニンが整えば、睡眠を促すメロトニンもしっかり分泌され、スーッと深く眠れます。睡眠の質が上がれば代謝も上がります。結果痩せやすくなる。朝スッと起きれて頭はクリアで体は軽い。仕事もはかどるしイライラも減ります。なんか最近いい顔してんねって言われるようになる。体を変えたければ実は睡眠から整えるべきなんです。いびきは体からの最終